iPhone 12 Pro を持ってるんだけど、プロかな、はい。それでこのようにね、 YouTube の動画をですね、バックグラウンド再生、ピクチャーインピクチャーっていうのかな、そういうふうに、このふうにプレミアム会員、 YouTube のプレミアム会員になってもできるんだけど、そうじゃなくてもね、できる方法ね、まずこのように動画を再生すると、下のところに共有っていうのが出てくるでしょう。この真ん中のね、矢印、ここです。これを押してもらうと、ここ下の方に行って、このその他を押してもらいます。そしてこの下の方に YouTube PIP っていうのね、これで再生します。はい、この画面に行きますね。でここで再生して、はい、これで大きさ変えたりね、大きくしたりね、小さくしたりできるんですよ。うん、それで例えば LINE をしたり、 LINE しながらとか、 YouTube 見て、 YouTube じゃない、こうやって消したりもできるしね、横にスライドするとね、隠れたにもします。なんでね、このままね、俺は FX やってるから、 FX とかこうやってね、やりながら動画見たりねすること、ほら FX 画面ずっと見てんの暇じゃん。だからね、こういう風に、ね、YouTube 見ながらやってたりします。はい、ではね、このやり方をですね、こうやってね、そうほら、今ちょっとプラスだって、ほらまだ初心者だからさ、この300円とか400円とかでやってんだけど、なんだけどここでほら、これ入力できるわけですよ。ここで取引金額を1ってこう入れて、この画面が邪魔だったな、こうやって、ね、小さくしたりね、ずらしたりねしてできるから、ここで1入れて、はい、これ確定しますって、こういう風にね、動画見ながらだよ、すごくない？うん、はい、ということでね、このやり方をですね、すぐにお教えします。ちょっと待ってね。はい、こういう風にね、ここら辺にこういう風に、まず最初これ YouTube PIP っていうね、これをね、ゲットショートカットって言ってね、でショートカットっていうのがね、 iPhone の中入ってると思います。そこにこれやるとね、まず許可開けませんってこう出てくるから、まずショートカットをするのを、許可をね、このような感じで下の方に行くと、これショートカットっていうのあるでしょ、そこを開くと、これ許可をするって。だけどね、許可するにはショートカットを一つね、実行しないといけないっていうからね、俺ショートカットは新しく iPhone をこれ変えてからね、作ってなかったんです。作ってる人はこのままね、許可できると思うんだけど、一個ね、作りますって言ってね、今のこの YouTube のやつをショートカットにしたいんだけど、その前になんか一つ実行しないといけないからね、じゃあショートカットっていう作り方ですね。続きましてこちら、ショートカットのアイコンから入ってもらって、このね、右のプラスかな、真ん中のプラス、右真ん中ら辺のプラスでショートカットを新規作成しますね。でこれはね、何でもいいんですよ。目覚ましを鳴らすとか、なんかよくわかんないけど、これは俺使い方よくわかんないんだけどさ、でまあアラームにしたよね、適当でいいやって言って、何でもいいやって言って、後から消せばいいんだよ。で名前もこれも適当にはい、なんかこうやって入れました。でこれ一個ショートカットができましたね、自分の お手作りカハサ適当に作ったやつで。そうするとね、ここほら許可できるようになっちゃったんですよ。なんかし実行したのしてるのこれでよくわかんないんだけど、これで許可をします。でこれね、パスコードね、暗証番号を入れましょう。だからこれでね、準備はねできたかなと思ってね、そもそもなんか信頼できないショートカットへのアクセスいいですか、なんか個人情報がどうたらこうたら、そういうのもね、まあ、同意したってことだから、それは自己判断でお願いします。はい、ってことでこれで、ここでまたね、ゲットします。はい、ショートカットを追加。はい、ほらここにね、できたでしょ、 YouTube PIP ってやつかな、うん、これでもう大丈夫ですね。はい、ではね、あ、大丈夫じゃなかった、このね、 SCRE プータブル、サクリプタブルっていう、このがないとねダメなんですよ、うん、ないと起動しないんで、あのアプリを取っといてください。はい、でこれね、 YouTube 再生しました。そしたらこの共有っていうところを押します。はい、でこの時にここでその他の、はい、これですね、一番下のところ YouTube PIP っていうの、そうするとね、初めての時はこれアクセスしていいですかってあるから、これ OK、 これね最初の時だけ出てきますね。
それ以降2回目からもうあれどうでしょうかっていうの出てきません。でね、これね、ここで再生するとこれがなんとバックグラウンド再生、ピクチャーインピクチャーってやつかで再生ができるっていうことですね。ではね、最後にもう一度ここ共有から入ってもらって、これその他入ってもらって、一番下の YouTube PIP ってやつで再生します。はい、そしてこのままバックグラウンドっていうかピクチャーインピクチャーで再生中となりますね。そしたらこれね、これを一度こういう風にしてもらって、こうやってね好きなアプリ開きながら見れるね。サイズもね、このように自由にね場所も移動できるから、あとねボタンとかあるね、あのアプリの中からそこをね避けてもらえるようになってますね。うん、はい、ではですね、こんな感じでチャンネル登録と高評価ポシュッとお願いします。他のも見てね。またね。